もうご飯を食べました何時だと思ってんだよ。遅れてすいません。また丸くなるよ、やっぱ。こんな時間にフルーツ食べていいわけがないだろう。で、唐揚げ食べながら言ってる人がいます。こんな辺ができてるから、じゃあフルーツ食べてよし。フルーツ、こっちが痛い、しみる。やっほー、めっちゃ前傾姿勢ヘメタンにあげるよ、1個ずは言わず、いっぱい、あー、いっぱい、あー、ゴミ袋こちら、メロンです。やばい、なん、うますぎる。よこせ。いいな、トイスト行ったの今日。うん、パイナップルうまい。パイナップル絶対しみるけど、風邪気味にはちょうどいい。めっちゃ甘くない？うますぎる、うん、俺たち風邪っぴきブラザーズ、みんな仲良くしてくれよな。そう、風邪気味っていうか、今日鼻声すぎてやばかったよね、一日、うん、そう、鼻声なんですけど、あの、明日には回復してる予定なので、よろしくお願いします。嘘つき、うまー。あー、ごめんごめん、うん、ゆめたの推しの友達と見てるって、それ咀嚼音聞こえる、めっちゃ。おー、これは赤のれんです。え、今日誕生日おめでとう。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデイディアカノさん、ハッピーバースデイトゥーユー、あーん、お誕生日おめでとう。あーん、ゆめたんからあんのプレゼント、そして中坂からは、これからも末永く一生中坂推しでいていただくためにですね、今日から毎日中坂美優のことを考えて過ごしてほしいなと思います。そして1年後気づいたら、あなたの中から中坂美優が消えることなくなっています。これからも末永く一生愛してください。一生中坂推し、おめでとう。おめでたいね。今日でも誕生日の方いました、あのトーク会でも。私もいた。うん、なんで仲いいね。ね、親戚かな親戚じゃないよほら、鼻が、ああ、うん、ほら、ベレー帽見せるとか前髪分けるとか無責任なこと言いまくってごめんなさい。ごめんなさい、ごめんね、ごめんね僕も契約日です。お誕生日お会いしたいじゃないか、トーク会でおめでとうだよ。でもなんかこれやってくださいって言ったの、オプションでね、うん、うん、それはちょっと無理って。え、お前ダメだろうが。推しの言うことは絶対目乾きまくったドライアイ、おやすみ。この人たち最近、あ、この人たちとか言っちゃった、巻き込んじゃった、ここにいない人キミちゃんすごいの最近、めっちゃ踏んでくる。やっぱラッパーだからさ、うん、本業。今日のね、なんか急に道中で韻踏み始めた
道中とか言うとちょっと語弊が生まれるんですけどね、トーク会の会場なんですけど、面白かった。ベレー帽はあるんですけどね、みんなこのこのさ文言でさ、なんかいいやつ、ねえ、ねえ、お願い。あ、ダークモードやめればいいね。え、食べた？食べた、ありがとう。ねえ、いい、いい文章を考えて、お願い。どうすればバズる？バズらせて、これ、この子本当は22歳だってよ。あ、2歳3歳、22、家事検証課中。あ、ありがとう、 S のやつですよね。あ、ありがとう。 S じゃなかったらどうしよう、配信ではないんですけど、姫たんはでもこの後するかもかもかもって、得意のインフンダラだって。おう、いいやん、あざっす。今日は幕張、ここで終わり、そんなことない、イエー。でもなんかね、中坂がインフムとね、本当にキミちゃんとヘベタンはなんかえみたいな顔してくるから恥ずかしいんです、いつも、うん、あんま良くないね。そう嬉しいですよ。でもなんかキミちゃんもヒメタも多分よくラッパーの曲を聴くじゃないですか。ヒップホップ、ラッパーの曲、ヒップホップ、ね、でも中坂さんは聴いたことがないから、うん、アイドルソング以外聴かないんでしょ、うん、最近はもうアイドルやめないでしか聴かない。やみないずっと期日前投票行ったの、えらい。いいね、選挙に行こう、みんな。あの選挙に移行演説をしたいの、うん、中坂さんは今自分の投票の区っていうんですか、うん、愛知県何区とかあると思うんですけど、それをへー、どこの区、どこの区どこ、めっちゃね調べてるの今、うん、そのこの党の公約とか、うん、どこの政策を進めてるのかとか、うん、この人はどういう活動を今までしてきたとか全部いろいろ調べてから投票しに行こうと思ってて、すごい初めての選挙だから、うん、人生でもうワクワクしてます。言わないよさすがに、おばけちゃんじゃないからね。まっ、私は知ってるんですけどね。なんでだよ、なんでだよ。ね、期日前投票行った人多いね。姫たんも選挙に興味ある？だってめっちゃあるし、出馬したい。あ、出馬したい側だった。神奈川県なんか神奈川県でってこと？うん、出馬したい、本当にみんな応援してほしい。やばいね、でも選挙ってさ出馬するのにめっちゃお金いるんだよ。何百万もいる。お願いします。姫たんは市長を目指してるからね。そうなの？それは違う。君なん勝手なこと言わないでくれ。市長やばね、公約どうしよう。普通どういう公約があるの？ね、知ってる姫たんの公約何？絶対にロードバイクで日本一周しますだと思う。うわ、そんなん市民のためにならんやろ。だからロードバイクであなたの元へ駆けつけますみたいな、うん、でも姫たん選挙ポスター作るのうまいからいいんじゃない？確かに選挙ポスター自分で作れるから、うん、お金節約できる、他に頼まなくて済むから。確かに。長坂頼むね。え、演説、あ、推薦みたいなね、いる人いるじゃん、絶対うまいじゃんこの人。あらの姫香でございますみたいな。お願い。そうそう、皆さんも意識を、だってさ、うん、選挙に行くことによってさ、日本を変えられるかもしれないんだよ。そうだよ、希望しかなくね。
すごい。でもさ、これ見てる皆さんはさ、絶対行く人たちでしょ。まあ確かに。こう私のさ、私友達にね、うん、めっちゃ言ったの、この選挙モチベ、うん、そしたら珍しいねって言われて、あ、よくない。やっぱこう私の世代とか、うん、姫たんの世代もそうだけどさ、うん、少ないじゃんやっぱ周りで、うんうん、投票するだけでいいからね、うん、実は投票率、若者が投票してるっていう現実が大事なんだよ。じゃあ逆にみんながさ、投票しなければいいんじゃない？どう思う？みんなストライキ、それダメか。うーん、で中坂の一票で全てが動く。えぐ。素敵じゃない？ダメですか？ダメだった。じゃあ私が作るわ、この世。おー、かっけえ。にめたんはどんな国にしてくれるんだろうね。ね、でもフルーツはいっぱい食べれる国にする。あ、南国化計画、うん、パイナップル育て、愛知県でもパイナップル育てられるようにしてね。愛知県パイナップル美味しいので。美味しい？美味しい。いいよ、もっと食べて。いいの？うん。今日はね、タコライスだったんですけど、タコライスとタコスは何が違うんですか？なんかさ、タコライス初めてっていうか、うん、ほぼ初めてに近いというか食べたんだけど、辛すぎて辛いって姫たんに言ったら、えみたいな、猫ミームみたいなこと言われね、辛さなんてみじんもないんですけど、どこに辛さを見出したのかがわからないくらいに辛くない。恐ろしい。多分熱いのを辛いって勘違いしたんじゃない？うん、痛すぎて。あー、口内炎だよ。怖ないんかな、うん、もう全部だよ、口の中全部痛かった、辛さで。だから姫たんたちとマーラータン食べに行く約束っていうかさ、誘われてたんだけど、うん、マーラータンも行けないって言われた。もうさよなら。でも赤からはいけるんですよ。なんかさ、意味わからん、鍋の元で食べる赤からの3からが一番うまいっていう話ね。赤からね、タコライスより赤からの方が断然辛い。なんか何だろうね、スパイス辛さがダメなのかな。うん、唐辛子はいけるみたいな。鼻やばい、めっちゃ急に緩くなった。この部屋めっちゃ寒い。寒くはない、涼しいの。なんか多分一気に冷えたから暑かったもんね。え、なんか幕張メッセ寒いなって思ったけど、外ちゃんと暖かかった。もうこの人ちょっとどうにかしてください。姫たんのファンの皆さん、姫たんのファンの皆さんはあんま見てないかもだけど、見てないと思う。たまらん。聞こえてたのかな、今のさ雑音聞こえてたのかな。聞こえててほしい、もう辛い。うん、みんな無視してくれてる。イエーイ、放送事故だと思って。寒いよね。私めっちゃ暑がりなんだよね。全然暑いんだけど今。え、でも今寒いのはあの下だけだよ。うん、あ、聞こえてなかったって。よかったね、姫たんの、これ上手なの。姫たんのこれからのアイドル人生が終わるところだったよ。私放送に乗らない言葉喋るの得意。いらん特技やな。じゃあここにピンマイクして喋る。ダイレクトに伝わるだろうね。確かに、こう ASMR かのように。私ふざけたいんだけどさ、うん、大丈夫だよ、 S の MC ではいつもふざけてるから。でもその日じゃないじゃん、うん、私実家でやばいんだから。気になる、実家気になる。あ、悲しい。15分、うわ、1490日、あと10日で1500日だ。すごい、やばい。姫たんは中ちゃんの髪の毛の長さどれくらいがいいと思う？え、今日が一番いい。今日は久しぶりの外羽、うん、なんかさ、こういうピチピチにさ外羽するとさ大人、可愛い、ね、めっちゃ大人だ ね。 ね、今日の服のポイント、マジ裾が可愛いことだと思ってて、ベルボトムっていうの、
みたいな。なんかさ、ひめたんはさ、エスカイのモデルやってたじゃん、うん、で、なんかさ、このお洋服のポイントはとか喋ることってあるの？あるある。これの可愛かったポイントとか教えてくださいで言うときに、うん、なんかなんて、生地感とかさ、うん、この袖の形とかさ、こう首があるとかさわかる？なんかこの服はそもそもなんていう服なのかとかわかる？うん、なんかそういうのを事前に知らされてから撮影するから、あ、まあ、そういう名称とか知ってる？ なんちゃらコーデとか。あ、なんかそれこそ私もあの赤のれんさんのモデルやらせていただいてて、うん、あの YouTube とかに上がる動画でコーデのポイントとか喋ることあるんだけど、なんかいつもあの最初の方はもうちゃんとご丁寧にこれこの文章を喋ってくださいって作ってもらってたんですけど、うん、最近はもう慣れてきたっていうのもあるのか、もう中坂さんが思ったこと何を喋っていただいても構いませんって言われるんだよね。で、あのこの前、うん、あのファーベストじゃないわ、ベストジレ集みたいな、ああ今日来てたやつ、あ、そうそう、やった時になんかベストとジレの違いは何だと思うみたいな話になって、うん、なんかそもそもなんかベストが何でジレが何かも分かってない人だから私はね、うん、でこれはさどっちだと思うって聞かれて、うん、ポカーンみたいな。それはそういう面白さを求められてんじゃないの？なんか表とかじゃなくて裏で普通にしんがちで、うん、これってさベストって書くべきかな、ジレって書くべきかな、どっちだと思うってガチ相談をガチでその、うん、なんていうか書いてる人っていうの、されて、でも私にはその知識がないから、うん、ベストじゃないですかねっていうのを言っちゃって、でもそう難しいんだよ、だから重要だね、重要なところを任されたね。そうとか、なんかなんちゃら素材とか言われるんだけど、そのなんちゃら素材がどこら辺のことがなんちゃら素材なのかも分かんないからもう全部調べんの。ああ調べてんのいいね。そうでも覚えられないです結局、はい、まだまだかな、あの本当にこんなあの赤のれんさんにお仕事をいただかなければ、うん、お洋服になんて無頓着な人間だったので、うん、まあいい機会だと思って、ま、赤のれんのモデルせいぜい頑張ってよ、頑張りましょう、ま、勉強しときな、頑張りましょう。なんか、うん、姫たんの全身写真とか撮らせてもらうんですけど私が、うん、やっぱ姫たんのそう S可愛いの撮影風景みたいな昨日も上げてたけどさ、うん、やっぱモデルさんポーズするじゃん、うん、でもなんかでもちゃんと赤のれんでモデルさんポーズするんよ、うんうん、そうすると中ちゃんには求めてないからみたいな、へ、中ちゃんはもっとアイドルみたいなポーズしてって言われて、それでいいんだ。そうだからそうモデルらしさが全然成長してなくて、うん、ポージングが全然できないの、こう全身写真撮るときとか、うん、なんか中ちゃんはもうピースとハートと指差しとウインクしとけばいいよみたいな。そうなの？そう、もう先方がそれ求めてなったらそれでいいんじゃない？だからこうなんかだから生写真みたいなポーズはいくらでもできるんだけど、うん、こうお洋服を綺麗に見せるポーズみたいなのが、うん、本当にレパートリーがないの。だからちょっと姫たんにお勉強したいと思います、うん、でも姫たん撮影の日白湯しか飲んでないんでしょ朝。あ、もちろん意識高くすぎていや朝早くてご飯食べれないんだよね昼は昼も食べない。食べないの？うん、用意とかされてるんじゃないの？されてるけどそういう時間あんま取らんから。あーなるほどね、うん、なんか食べていいんかな逆にって感じ。あ、もう結構パッパかパッパかって感じ。うん、あーなるほどね、うん、中坂さん赤のれんはあの好きなものを頼ませてくれるのでいいじゃん、爆食します。そこまで我慢してきてさ、いい、うん、でなんかその昼に食べたとってさその後の撮影には絶対響かないじゃん、うんうん、こういきなり顔がボーンってでかくなるわけじゃないから。まあそうだね。そうだからここはもう食べていいわと思ってそこで食べちゃうんだけど結局。いいじゃん。でモデルさんとかと一緒だともう食べる量が 日にならないくらい少ないからごめん。本業はね、はい、メイクさんだけ あれなんですよ、私たちの劇場公演とかやってくれるメイクさんなので。ああそうなの？ところはえだからあのなんていうの、顔見知り唯一の顔見知りだから、うん、メイクさんと爆食へえめっちゃいいね。そう
え、いいじゃん、なんか自然体求められてるから。あ、そうそう、別に。そうなんです、だからすごいなって、ひめたんすごいなって、あの昨日上がってた動画、うん、見て、うん、見ました。もっと撮影風景撮りたかったんだけどね、オフショー難しいよね、なんか撮ってもらわなきゃいけないしさ、こう自分では撮れないわけじゃないですか。そうなの、マネージャーさんにねお願いしてたんだけど、なんか伝わり方が違くって、あのメイクさんに直されてる風景を撮ってもらっててあー撮ってる姿、うわー、でも初めての現場だからしょうがないよなって。なるほどね、まあまあいい感じの動画作れて満足。めっちゃすごかった、嬉しい。なんかやっぱいろんなシチュエーションがあってね、うん、いいなって思いましたね。そうそう、今何時何分なんだろう。今は8時33。じゃあ40分になったらもうスンと終わりたいと思います。ちょっとこの後もやらなきゃいけないことがあります、うん、ありますよね。じゃあその後に配信しようと、こっちがします。こっちがね。食事制限はどれくらい前からする？ひめたんでも結構ストイックだなって思う時もあれば、うん、今日ルーズだなっていう時もあるっていうか、なんかね普段の食事でもそもそもそんな多くないもんね。そうそう、なんか小食なんだな自分って思って、なんか好きなものはいっぱい食べる。あ、海鮮とかね、うん、お寿司とかめちゃめちゃ食べるけど、なんかめっちゃ初期くらいのエスカワイイの時に、うん、初期か2回目か3回目くらいかな、あの塩抜き宣言した日かその次の日に、うん、お寿司食べに行こうって言われてお寿司って糖質の塊だよあ、私？うん、いや全然覚えてないからめっちゃ適当に話してるわ。そう、多分マジでめっちゃぼーっとしてたのその時もあのボイトレ2人で行っててその帰りだったんだけど、あ、懐かしい、全然覚えてないよ。なんか急にお寿司食べに行かないって言って、昨日まであんなに塩抜き大宣言してたからね。え、でもね聞いて、塩抜きダイエットって、うん、なんか塩抜きってなんか昔の時代の拷問の一種だったんだって、うん、そうなんだ。で塩一切取らせないで、うん、なんか罰を下すみたいな、そんな位置づけらしくって、そんなん現代でやったらやばいなって思ったから、もう何も考えずに美味しいもん食べる。でも塩抜き捨てる時にね、うん、あのコンビニのゆで卵ってさ絶対にちょっと塩味ついてるじゃん、うん、わかる。でも結構ほんのり塩味じゃん、うんうん、でも塩抜きしてる時にあれ食べるとめっちゃ塩感じて幸福度増すのあ、そうなんだ、うん、塩辛いとかじゃないんだ、うん、嬉しいんだ、塩味だみたいな。なんか、まあ、それこそここ最近コンサート前にさつまいもしか食ってなかった時期があって、ね、この人さつまいもなんかかじってた、そう、自分で茹でたさつまいもをずっとかじり続けてたんだけど、ね、リハーサルでお弁当美味しいの出てるのに一人でさつまいも食ってんの。でもなんかその日にのその日かな、次の日に食べた茹で卵が美味しすぎて感動した。でもまあそうだね、日本人って今塩分取りすぎ、そうそう肩になりがちだからね、うん、でもなんか姫たんは小食だけど、うん、中坂はあのマジであのお弁当をマジでピカピカに食べる人だから中坂は気持ちがいいよねなんかさ、この前さココイチがねそのリハーサル期間中お弁当で出たんですけど、なんかココイチの普通サイズって結構まあまあボリューミーらしくて 300g、 なんか聞くとやばって思うんだけど、なんかカレーだからさ食べれちゃうんだよね。いやすごいよ、でもカジケンさ、うん、倍盛りいけると思ってる。倍？ノーノーノー、最近もう大盛りが普通なのね。ノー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 だからそうノーノー、小食になりたいなって思いました。いやでもそれだけ消費してるってことじゃない、エネルギー使ってるんだよ。使ってんのかな、うん、全然ね。えていうか中坂太ってないからね、みんな顔は丸いけど顔は骨だから。だって今ほらゴツゴツしてるもん骨が。ここマジ肉ないよね、うん、丸いけど丸いけど、だから本当ほっぺは確かに肉なんですよ。うん、えでも全然ないんだよお肉、そうカリカリなんだから。そうあなたそのままのあなたが素敵ありがとう嬉しいです、うん、って
てかみんなカジキン食べてね。 S がいやー素晴らしい。まくられちゃいそうだよ。でもね、これ中間発表見せるやり方うまいですよ。うまい。でもなんか毎回さ、いや今回こそいいに抜かれてるかもしれないと思うんだけど、うん、みんながめっちゃ食べてくれてるおかげで、うん、すごい。みーはこの期間中に13杯食べました。12杯か、12杯食べまして、あと S のカードは4枚。ひめたんはもう2枚出てるので1枚あげました。本人にもらった嬉しい。そうね、チーム S ぶっちぎりましょう。ぶっちぎりましょう。毎日カジキン食べたい食べたいね。昨日リーダーと副リーダーが言ってたね。うん、言ってたね。そうそう、コンプ大変。コンプ全然しない。コンプでもしてる人いたわ私のファンの人。マジすんごい。なんか中坂家で結構食べてるんですよ。中坂家で合わせたら20杯くらい食べてるんですけど、いいね。中坂家ですらあゆかぴょん、ちかさんいない、うん、ゆうねちゃん、りーなちゃん、みおむらさん出てないかな。ここ5人だけ。あと明日着るやつさやばい。見たい。シワシワかもしれん。やば、あれ負けたけど、後で見せてね。うん、なんか明日、うん、試し着したの。あマジで似合わなかったから。あら、本当にどうしたらいいか分かんない。明日私たちはおそり酔いです。何部か知らない1部、2部、3部がエルサとアナ、うん、でその後が交換子で、はい、でなんかアナもアナは似合うと思ったけど、アナも大概似合わんし、エルサやばい。ほんと、うん、まあ面白そうだから来てよ。はい、頑張ります。みー髪をね伸ばそうかなって思ったんだけどね、間に合わなかったでしょ間に合わなかったよ。エクステ、意外とさ、みんなアナと雪の女王知らない。知ってるよね、社会現象だよ。でもパパ坂には通じたよ。嬉しい。パパ坂にこれ何のコスプレしようって言われて、って言われて、うん、あのレディーゴーを歌ったの。あそしたらあーってなった。待って待って、その歌歌わないとあーってならないの悲しい。知ってる。そう、見てない人結構いるの。あそうなんだね。あそうなん、歌は知ってるよね、うん、でもまあでも普通のさ可愛いドレスだから楽しみにしてほしいよね。うん、ドレスです、うん、髪型だけどうしようかな。ね、髪型上手にしたいな。でもアナはやっぱ三つ編みのイメージあるし、うん、あでもこれだったらまとめてるかも。そうそう、まとめてなんか三つ編みでこうやって後ろに持っていくみたいな感じだった。エルサは1個の三つ編みのイメージ。あでもあのあれだから、これはまとめてるか、まだ、うん、あそっかまあ好き勝手やりましょうよということでですね、はい、あのうちらこの後ちょっと予定がありますので、うん、もうここでちょっと笑いにしたいと思います。ちょっと、はい、自由奔放に2人で喋りすぎてしまい申し訳ありません。楽しかったよね。この後ひめたんがまたやるっぽいのでショールーム、うん、ご興味がある方はぜひ行きましょうまあ興味がなかったら来なくてもいいけどね、うん、ということで、明日は今のところ夜配信、きっと名古屋に早く着くと信じてます。7部なので、うん、終わります。バイバーイ。おやすみなさい。あ、メールは送ると思います。まだまだ。おやすみー。